肩の鴨池周辺の空中写真。画像中央が肩の鴨池池の東側に湿地が広がる。1975年撮影。国土交通省国土地理院地図。空中写真閲覧サービスの空中写真をもとに作成。肩の鴨池とは石川県加賀市にある広さ約1.5ヘクタールの池である。1993年6月10日に周辺を含む。 10ヘクタールがラムサール条約の登録湿地となり、同年11月1日に国指定編やカモイケ、鳥獣保護区に指定された。また、越前加賀海岸国定公園に含まれているとともに、2010年3月25日にカモイケとして農林水産省ため池100選に選定された。池の周囲は水田や砂丘、松林が広がり、 水田は収穫が終わると水を一杯に張るために実質的な面積は数倍に広がる。マガモ、トモエガモ、マガン、ヒシクイなどの越冬地となっている。そのため周辺では原則禁漁であるが、後日の酒網漁という古式の両方でのみ解禁される。酒網漁は江戸時代に大正寺藩市。 村田源右衛門によって始められた両方で、それ以降は大正事犯が武士の鍛錬のため推奨された。池周辺の小高い位置から熊手状の網を髪型に高く投げ上げてカモを取る。江戸時代は武士の身が行うことができたが、明治時代に解放された。指定管理者である日本野鳥の会によって、カモ池観察官が管理運営されており、レンジャーが常駐していて、野鳥等や、 周辺の自然について解説を行っている。ありがとうございます。